やらされることっていうのはさ、やっぱつまんないからさ、自分の意思でやりたいって思うとこんなにも楽しいんだね、図工ってって思って、そこはまあいい体験をさせてもらったね。どうです、 何から振り返ればいいですか。俺を取ればね、まず15時に会場入りしてんのよ、8時開始なのに。それでまあいろいろあったんだけど、じゃあもう本当に結構手前の話からすると、俺を取れの組み合わせの儀だっけ、組み合わせの儀であったじゃない、あの組み合わせを決める、わざわざさ千葉の外房の方まで行って火起こしてやってたさ、であれはやっぱ俺たち的に結構楽しかったのよ。なんかすげえまあ無駄な演出っていうか、なんかなんでそこ凝るんねんみたいなところを凝るっていうところにすごいやっぱ楽しさを感じれてて、でじゃあ実際の対決どうしようねって話になったんだけど、まあオンラインだしちょっとまあ遊べないよねっていうか、あんま遊べないよねって話になって、でしかもまあ俺が行けなかったじゃん。で次が準決勝ってなって、とりあえず対決部分遊べないから対決部分っていうかその組み合わせ部分遊べないから、まあ遊ぶとしたらもうオフラインでどうにか遊ぶしかねえって話で、まあいろんな案が出たんだ、いろんな案が出てはボツになりっていう感じで、でまあこの間ちょっと話したけど、俺がとりあえずその、まあ、ゲスト呼んだりとかなんかそういうのは多分なんていうかちょっとなんかまあ個人的にあんまり面白くならなそうだなという感じがあって、だったら今いる人たちで何か工夫をした方が多分面白くなるんじゃないっていうのをまず言って、でじゃあどうしようって言った時に、まあなんかやっぱちょっとこう過酷なトーナメントっていうところを寄り添うのではなく、むしろまあ絵的には突き放すような形、まあ、つまりまあ S4R であったり、まあ盛況マージョンだったりみたいな、まあデスゲームであったりみたいな、俺たちはその過酷さをむしろよだれを垂らしながら見るみたいな演出にして遊んだらどうだろうみたいなのをまず言って、でその本当の決勝、だからゲドチン対まあ龍吉かになったわけだけど、もうビーストカップの後にやるから、もうそこで遊ぶのはちょっとさすがに無理だろうっていう話になってたのよ。だから最後にまあ演出面であったりだとかそういうので来れる、まあ、最後のポイントだったんだよね、準決勝が。だからまあなるべくそのまあ遊びたいよねっていうのがあってでなんかそのまあやっぱりさ、そのオーディションの頃から数えてさ、かなりの年数っていうか、まあ日数かかけてきて、でその尻すぼみになってだなって思われたらかわいそうだなっていうのがあったのね、参加者ね。でその尻すぼみになるかどうかって、まあ本来ならプレイヤーたちの技量とか熱意で、その尻すぼみにしないっていうことは、まあできるっちゃできるけどやっぱ難しいんだよっていうのは、彼らはもともと注目されてた選手じゃないから、はっきり言って。だからもともと注目されてたわけじゃない選手に注目するしてもらうためには、現段階ではやっぱり運営側が頑張んなきゃいけなくてそうだから、そういう尻すぼみ感出さないようにするためにちょっと最後の最後は頑張ってなんか演出しようというのがまず流れだね、ああいうことをする上でのねでじゃあその俺らはまあ結構早く決まって、じゃあみんな偉そうな格好して、まあ、ちなみに変な和装のあれは俺買ったんだけどさ、和服はわざわざ、で、まあ、とりあえず偉そうな格好でみんな来てみたいな、黒人とミツさんにも行って、あるにも多分誰かが伝えたのかな、わかんないけど、それで折笠さんには、折笠さん黒服役やってもらいたいんで、じゃあレンタルスーツ行ってくださいみたいな感じで言って、っていうのがまあ一応俺らの服装で、じゃあ、参加者はどうしようっていう。最初いろいろさ、アイディアあったんよ。なんか囚人服着てるとか、
足になんか鎖つけて鉄球くっつけてみたいなのとか、まあ、いろいろあったんだけど、うん、まあ、とりあえずその豪華な見物席とは別に、なんかすごくなんていうかこう血の通わない場所、なんかこうあったかさのなさそうな場所でやるのがいいだろうって話になってまあ実際には結構なんかむしろあっちの方がなんか、ね、熱があるって感じになったんだけど、そうで本当はなんかその廃墟のさコンクリートみたいな、そういう壁紙みたいなのを貼っつけて、そこでやらせようかとなとか思ったんだけど、あ、それをなくして、うん、実際なんかホームセンターみたいなところに行ったのよ。で最初そのコンクリアイデアはあったんだけど、なんか見てってくうちに、なんかこうなんかめちゃくちゃこう汚くして、ベニヤとかをなんかこう貼ってめちゃくちゃ汚くして、うん、でなんかもうスプレーとかで落書きしたりとか、なんか触るな危険みたいなとか、なんか立ち入り禁止みたいなテープとかめっちゃやって、もうどこだよこれみたいな感じにすんの面白いんじゃねえかなみたいな感じで見てたので、ベニヤもねそんなにめちゃくちゃ高いわけじゃなくて、まあ、ベニヤでもいいかなと思ったんだけど、まあ、ベニヤを運ぶってなると、というとね、軽トラ借りなきゃいけなくて、まあまあもちろん貸し出してくれてたんだ、貸し出してたんだけどね、そのホームセンターは。でもまあ別に見栄えの問題だから、だったらバカでかい段ボールを何個か置くのでもまあ同じじゃねって話になって、まあ処分も楽だしね、ということでまあ段ボールを買って、でそっからはスプレーをまずいろんな色を買う、深灰緑、茶色、黒、赤、白でいろいろ買って灰色とかね、うん、であとはあの変なポリなんていうの、なんか灯油とか入れるようなさタンクみたいなやつ、いやこれ絶対いいだろっつって、うん、これ絶対いいっつって買って、でスコップ買って、でバケツ買って、そうでバケツをかぶせるかどうかはギリギリまで俺たちの中で悩んだんだけど、いえーやっちゃえっつってかぶせた、うん、であと買ったものといえば何だったかな、 あとあのなんかちょっとさ赤みがかかってたでしょライトに、あれは松浦さんが絶対赤いライトにしたいっつってて、なんかこういうビラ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 ってやつを買って、うん、とかになるのかな、うん、セロファンっていうのか、うん、そうだ、3時からさみんなでさ工作して、なんか屋上が一応使えたから、そこで屋上でライトで照らしてさ、暗いからもう見えなくなっちゃってるから、そこで何、まあいろんなスプレーとかさ、や下地はなんか炭で墨汁でやってそれを拭くような感じで汚く、かなり楽しかったね。だから実際は上と下かな、確か戦ってる連中がいたのが上で、俺らの実況が下だったのかな、まあ、U リールのなんかスタジオを使ってて、最初なんだ、U リールの、まあ、スタジオ2つあるんだけど、もうちょっと狭い方を使おうかなと思ってたんだけど、まあ、その演出面の話をしたら、さくりくんっていう、まあ、U リールの、まあ、今はもう U リールの社長か、さくりくんが、ああじゃああっちのスタジオの方がいいっすねっつって広い方にしてっていう感じだったんだよね。で、うん、まあそんなとこか。演出面だとそんな感じになって。で、ミートさんはなんか、ちょっとテーブルを豪華にしようってことで食い物頼んだりとか、あ、食い物買ってきたりとか、あとなんかワイン中身入れ替えて、みたいな、ラッパするみたいな、とかなんかやってたね。で、黒人は黒人であれわざわざ買ったっぽいけどね、あのアラブの、なんか清掃みたいな。うん。あ、持ってんのかな、まあまあまあわかんないんだけど。うん、まあそんな感じそうでしたね。いやでも楽しかったな。なんか結局さ、まあミトさんはなんかね、文化祭とか全然やんなかったみたいなこと言ってたけど、やっぱまあ言わずもがなだけどさ、俺もさそういう学校の行事とかにさ真面目に取り組む方じゃなかったから、人生で初めてなんかその図工みたいなものを自分の意思でやったというか、うん、なんかこの年になるとさ、やっぱ分かってくるっていうか、まあこの年になんなくてもそうだけど、そのやらされることっていうのはさ、やっぱつまんないからさ。で、俺はその図工を楽しいと思うことなんか一生ねえだろうなと思ってたんだけど、
いやでもやっぱ自分の意思でやりたいって思うとこんなにも楽しいんだね図工ってって思って、そこはまあいい体験をさせてもらったね。けどさ、もったいなくね、あのスコップもあのタンクも段ボールも全部捨てたんだぜその日で。一回こっきり、もったいねえよな。まあでもまあ楽しかったからよかったけど。で試合、実際じゃあ試合の方行くと、まあ一重ドチンで、まあみんな思ったと思うんだけど、その一重のまあコンボミスとかがめちゃくちゃ多かった理由っていうのは、環境が良すぎたのがアダになったっぽかったね。そう、オフで、まあでも、おそらくだけど、カズシの家は、モニターが多分そのベストモニターではなくて、なんなら多分そのモーションブラーとか、まあなんか、もろもろのそういう、まあ遅延を一番なくす設定よりも、だいぶ遅延がある状態でやってたんだろうね。そう、まあそれに対してゲドチンは結構オフに参加してたりしてたから、まあ速さというか、には慣れてた。まあそこは結構、勝負に大きく影響したかなという気はするね。まあでも、なんていうかそういうのも含めて、なんかこのゲドチンの今回のこの、なんつうんだろうな、上に上がる力。上に登っていく力はちょっと見てて面白いけどね。まあ、実際強くもなってると思うしね。顔つきも変わった。そうだね。なんかこう、まあ、言ってはなんだけども、ちょっとヘラヘラした感じっていうのが、やっぱね、あったけど、この間のオルトレでは、そういうのも消えたなと思うし、カズシもなんかもう、ね、戦地から戻ってきた兵士みたいなぐらいの、なんか重厚なオーラがあったよね。そう。ゲドチン節々のセリフが臭い。まあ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 、それはそうだね。けどまあまあまあ、それはさ、彼のそういう世界観っていうのがあるから。で、龍吉ノーブルは、まあ、まああれはまあ、何回やっても龍吉勝つだろうね。ノーブルもすごい頑張ってきたんだと思うんだけど、まあちょっとやっぱ、一枚上ですね。明らかに。そういう意味では、まあ諦めというか、しょうがねえなって思えたんじゃないかな。何回やっても勝つよね。多分10先レベルでやったら何回やっても、あの時点では、龍吉が勝つなっていう。まあそんな感じだったね。まああれは順当。